柳町選手は本当に状態いいですね。ライトへ上がった打球ですが、今日は風がある中伸びていって、伸びていってスタンドに届きました。三遊間割っていきます。やっぱり逆方向ですよね。これも逆方向。上林は二塁を蹴って一気に三塁へと向かっていきます。2者連続ヒット揃ってるんですね。ここはスクイズ、セーフティースクイズに来ました。仕掛けてきました。インコース要求、そのボール来ました。三塁線取って一塁投げられるか。インコース行きますか。インコース、センターバック、センター追っていって、追っていって取れませんでした。一人帰ってきます。そしてセカンドランナーの柳田もホームに帰ってきました。これもセンターへ持っていきました。セカンドランナーは三塁、はい、これもライトへのヒットになりました。7本目のヒット、上林に打数2安打、2本目のヒットは沈むような感じの軌道なんですよ。捉えたかどうか、高く舞い上がった当たりです。風は逆でしたがフェンスダイレクト、柳田は2塁到達、高々と打ち上げました。オルマの変化球、ものすごい角度で打ち上げました。これはエチェバリア、うまく回って滑り込んで投げることはできませんでした。外寄りストレート、これも右中間へ持っていきます。ちょうど間、ファーストランナーは柳町、2塁を蹴って、そして3塁も蹴ってホームに帰ってきます。上林は3塁へ向かっていきました。タイムリースリーベースヒット、上林今日3打数3安打、2本のタイムリーヒット。今日の範囲のピッチングだとね、はい、すればね。これも長打になります。フェンスダイレクト、今宮は2塁へと向かっていきます。マルチヒット、変化球、バットの先、2塁送球、そして1塁ベースカバーいませんでした。今はファーストの山口が2塁送球、エチェバリア1塁送球しようとしましたがベースカバーがいませんでした。今宮2安打、センターに持っていきました。谷川にもタイムリーヒット、これで8対0となります。柳町の当たりは右中間への当たり、寄っていく、破っていきます。柳町今日も2安打、ツーベースヒットを放ちました。また打率は上がってきます。育てられたという中谷選手です。これを引っ張ってレフト線、長打になります。2日続けての長打、そして打点もつきます。柳町帰ってきて、これで9点目、カットマインド2、これもセンターに持っていきました。15本目のヒット、入りますよね、うん、これ引っ張って三遊間、回にもタイムリーヒットが生まれました。2桁10得点、10対0、これだけ、これもライト線、長打になります。今宮は三塁を蹴ってホームへ、そしてファーストランナーの回は三塁を回ったところです。トップでビハインドゲームです。バットが折れて線破っていきます。またも長打になりました。リチャードは2塁到達、2人帰ってきました。足大丈夫ですか、リチャード選手。あ、怪我したかもしれないですよ今。スライディングサインですか、うん、どうですかね。大丈夫ならいいんですけどね。初球逆方向、打球は伸びていって左中間スタンドに吸い込まれました。ここで柳田悠岐に一発が出ました。今シーズン第5号ツーランホームライン、柳田このイニング一挙ホークス7得点、19安打15得点、15対0と変わります。ないですよね、本当になんかもう、これも1、2塁間破っていきました。柳町も猛打賞をマークします。なんとホークス20安打15得点の2まで来ました。さあゲッツー取れるか、あっとイレギュラー、セカンドランナー谷川はホームに帰ってきました。ハードラック千葉ロッテ、セカンド正面の当たり、今日本当に大崎投手が流れを作ったというゲームではありましたかね、黒木さん。
そうですね、本当に。